はい、成田行き登場です。先ほどの会のカードと ご搭乗券を出せば、もうどこの国の人でも分かるわけですね。今まさにマイル加算中ということですね。ああ、なるほど。ほなもう海外ではもう出さんでいいということですね。50。おはようございます。これよし。皆様おはようございます。今日もワンワールドアライアンスメンバー日本航空をご利用くださいましてありがとうございます。この便は日本航空3002便、アメリカ航空、スリランカ航空、インディア、ブリティッシュエアベイズ、ハワイアン航空、イベリア航空、ラタム航空との交差し上げでございます。この便の機長は大橋、私は客室を担当いたします中鶴でございます。 Please make sure that your seatbelt is securely fastened. Also, please return your seat back to table. ちょっと座っとき、今から飛ぶ。はい、ありがとう。あ、飛行機だ。飛行機あるね。おお。でかいな、成田空港。
あるいは国際線乗り継ぎ、インターナショナルコネクティングフライツ。国際線乗り継ぎ。お時間になるので、ご案内いたします。国際線あ、ゆみちゃん、あ、これ違うな、どんな第2ターミナルやからこれでいいね、まだ行く、うん、チェックインゲートはゲート93覚えといて、あ、ちょっと早く行くって、変更11時10分、93番ゲート行きます。でここで出国手続きになるんで一旦切ります。はい、出国審査済みました。おお、広い広い広い、当たり前なのに自分にしたら、あ、また自分するわけがない。これ乗ります。あ、あれあります、あります、スリランカ。ちょっと、はい、一応確認すると UL455 で搭乗時刻は10時40分で、あれ変更ちょっと10分早まったんですね。そうね、エコノミークラス。なるほど、そうや、そうや、この時点でこう、はい、格差がちゃんと出口も置かれてんねんな、すごいエコノミーの人またさ、今スリランカ航空
の飛行機の中なんですが、メニューです。まず1回目のメニュー、ファーストミール、お飲み物はね、これらが全部、飲み放題です。でサラダ、メインディッシュ、チキン、だから子供にもらえるで。うん、ね。でこれが2回目の食事。すごいね。サラダがあってメインディッシュ。はい、これが子供用のチャイルドミールです。チャイルズミールで。あ、あったかい。開けます。すごい、なんかスプーンも銀色です。プラスチックとかじゃありません。はい、1回目の食事です。スリランカ航空1回目の食事、あったかいです。あったかい、わお、美味しそう。生ものが一番高いみたいやからね。生野菜とかね、エコノミークラスでこれが食べれるってやっぱすごいな。バンコク、ここがタイのバンコクで、ここで、ここがもうコロンボですね。このぐらいの距離で2回目の食事ですね。一番搾り、日本のビール美味しいね。日本のビール。チキンのサラダ。はい、2度目の食事です。チキン、はい、チキンです。美味しそう。じゃあ食べてみます。パパ。はい。辛いね。本当だ、辛い。あったかいのが嬉しいね。あったかいのが、この生のフルーツとか生のサラダがやっぱりね、ありがたいですよね。はい、なんか子供がね、このゲームにハマっててね、やってくれ言うて、なんか子供がやればいいんやけど、パパにさせるんでちょっと困ってるんですよ。しかも食事中にね。まあそれだけ楽しいということですわ。楽しいということです。というわけで2回目のお食事でした。コロンボまでもうすぐです。コロンボまでもうすぐです。ですね、さっきね、乗り合い のスリランカの方のお話で、僕実はこれ焦ってたんですよね。搭乗時刻が17時50分、コロンボ発マーレ、コロンボ発モルディブのやつが搭乗時刻が17時50分で、でこれを見ると、到着時刻が18時12分なんですよね。でちょっと焦ってたんですよ。これ乗り遅れたかなと思って、まあ一応保険は入ってるんですけどね、もし乗りそういう場合のあれはちゃんと補填してくれる保険は入ってるんですけど、まあそれでもね、やっぱり無事に行きたいじゃないですか。で到着時刻が18時18 13分で、でこれでチケットでは17時50分ってなってるんで、ちょっとね
不安だったんですけど、あの嫁さんの隣に座ってる方がすごく日本語が流暢なスリランカの方がおられて、よくこの便利用されてる方がおられて、でその人の話聞いてみると、なんかあの大丈夫、待っててくれるそうです、待っててくれるそうです、あの結構これでも早い方なんだそうです、これでも早い方なんだそうで、あの次スリランカ航空でモルディブ行かれる方はぜひちょっと参考にしてみてください。僕実はねもう 4,5 時間ぐらい前からすごく焦ってたんですよ、到着時刻がね18時13分ってなった時にはーって思ったんですけど、あの待っててくれるそうなので大丈夫です、安心してください、まあ、一応ワンポイントアドバイスでね、 あくまでもね参考までにでお願いします、あくまでも参考までに、あのこちらの CA さんに聞いたわけではないので、というわけで残り少ないフライト時間ちょっと楽しもうと思います。抱っこしよう。あ、あるあるある。これこれ。これこれ。これこれこれ。この手はどういう意味なんだろうね。ね、Please do not pause for photographs turning your back to the… なるほどね、ブッダ、ああ、この手の真似をしてはいけないって、うん、だから多分すごく神聖な手の動きなんやろな、それチーやね、うん、まあでもちょっとこんなゆっくりしてる暇はないから、はい、デューティーフリー、あった、明日から2番目前に R3、 あ、本当だ、うん、R3 ね、音鳴
何書いてるか全く分かりません。何を書いてあるか全く分からない。あ、もう、あ、ここが出国ゲートか、あの審査。よし、というわけでここはもう審査なのでビデオ止めます。はい、無事終わったんですが、なんとなんとあの靴まで脱がされました。靴まで、これ本当のなんかありそうな気がするけど、一回ちょっとあっち行ってマスク取ってればいいね。チーズ、パスポーツ何十倍までできる、たった Thank you. Thank you. Thank you. Papa. Hi. Mare. Hi. はい、今コロンボで回る駅のスリランカです。乗りました。じゃあ手つなごうか。あれ飛行機。飛行機あるね。入国審査してから受け取るんやな。じゃあ移民局。あ、日本語書いてるやん、移民局って。移民局。はい、
じゃあモルディバアンオンリーやからこっちちゃうな。パスポートコントロールこっち。というわけで一旦消します。イミグレーション、これなんて書いてるんやろこれ。はい、アライバル、あ、ST ワールド、はい、僕です。はい、お名前伺いします。太田と言います。太田様、はい、これ切り出しますね。はい、OK です。お手前いただき確認します。はい、はい、ありがとうございます。私、現地旅行会社トラベルポストの名前と申します。はい、よろしくお願いいたします。はい、こちら現地緊急連絡先です。はい、ありがとうございましたら、これわかりました。なんかお土産バッグもちょっとお帰りの人、ご案内が入っております。あ、わかりました。はい、はい、はい、いや、しっかりしてるわ、ST ワールド。日本人が来て。ミスハバーシー、OK。ハロー。ハロー。でーす。こんな感じ。はい、今からトラ切り行きまーす。もういいんちゃうらしい。すごい、あれがデパーチャーピッツァ、すごい、20 minutes to the hotel, okay? Good. 20 minutes. 20 minutes, okay. So, board. Okay. Konnichiwa. Konnichiwa. Hi, are they? Oh, すごいすごい。わあ、すごい。へえ、これに乗るんだ。あ、thank you. Thank you.おー、Thank you。 よし、こちらだけもわお、Thank you。 わお、こちら、ありがとう、ありがとう、Thank you。 親切な、ありがたいな、これ。おー、暗い暗い。